愛想よりうなちゃんマンをごひいき賜りまして誠にありがとうございます。女性の皆様へ平成最後のビッグチャンス、皆様の熱いご要望にお応えし、第39期佐野さんチキチキ彼女候補募集説明会を開催いたします。後ほど大衆酒場うな店主より直々に説明がございます。破格の条件でご提案いたしますので、まずは自分が応募してよいか身の程をわきまえた上、通帳残高をご確認ください。大変長らくお待たせいたしました。大衆酒場うな店主の入場です。握りしめた通帳はひとまず置き、盛大な拍手と歓声でお出迎えください。あげるか、ちょっと俺の彼女候補45ぐらいまでで、やったねやったね。だから俺のだから基準はバツイチとかでもいいんだけど、あの子持ちはダメなの、佐野レディース候補で。バツイチでもいいけど子供持ってんだよ。ああよし、ちょっとあのあれだぞ、ハードルを下げたぞ俺は。45まででいいよ。超ラッキー。 超ラッキー。 あ、ちゃんまいいかもって思う人がね、こぶなしな。その代わりあのあれだよ、食うには困んないから、一応その代わり俺にくっついてりゃあのね、あのドリンカーでも何でもやって、売り上げでも何でもおめえが管理しろよって、おめえの通帳ぶっ込んどきゃいいからって、いいんだから。俺お金別に欲しいわけじゃないから。さあパラダイスが待ってるかもね。意外といいかもよ、そこそこ売り上げあるからうちの店。うん、歯なんか関係ねえから、うん、自分に自信のあるあの45歳までのあのバツイチこなしの女子はアピールしてきてください。無理だねお疲れ、はいブロックです。全然無理だねとか、もうその言ってることはよくわかんないの。無理とかあのすごく欲しがってるわけじゃない。はい、お前嘘つくない、女に奏でさせるんだろ。はい、さよなら、もう来なくていいよ。金出させるんだろうって、俺の持ってる金の方がでかいわ。舐めてんのかよ、ふざけんなよ。さあ、あなたも寿命を縮めて気を使う黒歴史生活にチャレンジしてみませんか、まあ